はい、皆さんこんにちは、頑張りマッサジオと申します。さて皆さん、車の鍵にケースつけてますか？僕は去年の2月にマツダ CX-30 の納車前にあらかじめキーケースを買っておいて、今もつけています。ちなみになぜ僕はキーケースをつけているのかというと、マツダの場合このスマートキーとエンジンスターターの形が似ているので見分けをつけやすくするためと、傷をつけないよう保護するためにつけています。このキーケースについてはこのチャンネルで紹介をしていますので、概要欄にリンクを貼っているのと、あと右上にカードが出てると思うので、そちらをクリックして見てみてください。で、今もつけているこのキーケースなんですけども、ご覧ください。すっかりボロボロになってしまいました。特に落としたりはしていないんですが、ポケットとかによく入れていたので結構塗装が剥げているので、これだけ傷がつくんだなと思いました。そこで新しいキーケース欲しいなと思って、できれば値段はそこそこで本革仕様でおしゃれなものがいいなと思ってネットで検索をしていました。検索するとキーケースって結構種類があって迷ってしまうんですよね。で、いろいろ探した結果、僕の購入条件に見合ったものが見つかりました。それがこちらです。イノクラレザー。皆さん、イノクラレザーって知ってますか？イノクラレザーというのは静岡県にある主に車のスマートキーのケースを本革で作成している企業さんで、キャッチコピーは見せキー始めよう。僕が乗っているマツダ CX-30 のキーケースだけではなく、国内の主要自動車メーカーや国外メーカーの各車種のもの、また車のスマートキー以外にも給油用のエネキーやアップル製品、住宅の玄関シャッターのキーケース、受注生産でバッグの製造も行っています。このイノクラレザーの特徴は何といってもオーダーメイド。欲しい車種のキーケースを選択したらカラーシミュレーターをクリック。革のカラー、糸のカラー、留め具の金属のカラー、また有料オプションで留め側のカラー、裏側のカラー、背面刻印のカラーなど、たくさんのカラーの中から選択をして自分好みのものを作成できます。これだけのカラーバリエーションがあれば、あなたの欲しいカラーが必ず見つかると思います。またさらにオプションでギフト仕様にしたり、自分の名前や愛車の名前、ロゴの刻印、革の種類の変更、ツートン仕様などに変更できます。あなただけのオリジナル本革キーケースを手に入れることができますよ。詳しくは概要欄に公式ホームページのリンクを貼っていますので、よろしければ覗いてみてください。ちなみに楽天ショップやアマゾンなどでも購入できます。なお、アマゾンではカスタマイズはできないみたいなので注意してください。と、イノクラレザーさんの紹介をしていきました。それでは僕が選んだカラーは何なのか、それをこれから開封していこうと思います。ということで、今回の動画はイノクラレザーさんで購入したマツダ CX-30 オリジナル本革キーケースを紹介して実際に使ってみたいと思います。さて、それではお待たせいたしました。これから開封をしていきます。僕もまだ実物は見ていません。ちなみに輸送用の箱だけはもうすでに開けてあります。それでは行きます。イノクラレザー見せキー始めよう。お店の宣伝が入ってます。じゃあこれを取って、ここから段ボールを取って、でここにはもう何もないのでこれを一旦避けます。ビニールで覆われているので、このビニールを外していきます。おっと、ちょっと落ちちゃった。はい、こちらに本体が入っているみたいです。そしてちょっと見せてはいけないものが入ってたので、こちらはちょっと覗きます。入っているものはお店のポップ、
キーケースの着脱方法、取扱説明書、はい、中身としては以上です。それではこの中を開けて実物を見ていきたいと思います。おー、かっこいい。いや、いいですね。はい、僕が選んだカラーは革がネオブルー、糸はターコイズ、金具はゴールドにしました。どうしてこのカラーを選んだのかというと、僕は青が好きなのと、前のキーケースに付属されていたこのストラップを継続して使いたくて、色を青に揃えたかったというのが理由です。いや、なんか青々しくてとてもいいです。それではこちらのビニールも取っていきたいと思います。この触り心地はですね、いいです、とてもいいです。さすが本革とあって、手触りはとてもいいですね。ではここにスポンジが入っているので、こちらを取っていきます。縁を外して、でこれを引きます。でスポンジにこのリング、二重リングがあるので、これを引き抜きます。で鍵に取り付ける際は、この二重リングを必ずここに通すみたいです。それでは実際に鍵に装着をしていきたいと思います。でこのエンジンスターターとストラップも一回外します。二重リングをこの穴に通していきます。はい、通しました。でちなみにこの二重リングもゴールドになっています。そして鍵をこのキーケースに入れていきます。はい、入りました。こちらの、マツダマークの切り抜きも、きっちりなってますね。裏はこんな感じです。そしてリングをこの穴が開いているところに通して、あとはボタンで止めます。はい、こんな形で装着ができました。はい、ボタンの方も3つこのように穴が開いています。でこちらに、イノクラレザーさんの、ロゴが入っています。いやー、すごいいいですね。やっぱり本革はいいですね、かっこいい。ちなみにこちらの商品名はマツダタイプ B、ロードスター、マツダ3、マツダ6630、63、65、68に対応しています。また630の場合、ボタンが3つあるんですけども、商品を選択するときにボタンが2つのバージョンのものと、100周年記念車用のスマートキーに対応するためのオプションもあります。あとこのここの部分にロゴや文字を刻印できるんですけども、まあここに何か例えば630とか頑張りマッサジオとかはまあ入れないですけど、せめてここに630とロゴを入れておけばよかったなと思います。僕は楽天で買ったんですけども、価格は6160円。そこで楽天ポイントがあったので、それも使って合計5465円でした。ちょうどこのストラップと同じような色で、やっぱりこの色を選んで正解だったなと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか。このイノクラレザーの本革スマートキーケース、気になる方は概要欄にお店のリンクを貼っていますので、よければチェックしてみてください。これからクリスマスもありますし、誕生日の贈り物にも最適だと思いますよ。ということで今回の動画はイノクラレザーさんでマツダ630のめちゃくちゃおしゃれな本革スマートキーケースを購入をして実際に使ってみたという動画でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。
この動画が良かったと思われた方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは今日もお疲れ様でした。